しずみひなです。今�朝の5時17分、眠い今日はちょっと朝早めからお出かけする予定があるので、今からゲットレディウィズミーをしていきたいと思います。じゃあまずはこのナノアのフェイススチーマーでお肌を整えていきます。これがレーミストモード、オンスチームモード、熱スチームモードとかいろいろねあるんですけど、このボタン1個で全部モードが切り替えれるようになってます。ということでこんな感じでね、いろいろ出るんですよ。じゃあまず私はこのオンスチームモードで毛穴を開いて汚れを落としてお肌をさらに柔らかくします。まあ、大体使うときは20センチ以上離して顎のあたりに当たるように使ってます。最近これを必ずスキンケアとかメイク前にやるようにしてるんですけど、このスチームはなんと6980円で買えるんですよ。大体こういうさ、あったかいのも冷たいのも出るスチームあって、大手だと5から7万円くらいするイメージなんですけど、そう思うとこれめちゃくちゃコスパがいいです。今これね、40度の微粒子ナノスチームが出ていて、お肌の角質層まで水分を届けてくれるので、スキンケア前とかスキンケア中に行うのがおすすめです。あとはね、クレンジングの時とかにもディープクレンジングとして使うこともできます。このスチームは連続で20分間出るのでね、1回ボタン押したらこんな感じでほっといて大丈夫です。私はだいたいね、こうやって携帯を触りながら当ててる。このスチーマーすっごい助かるのが、水道水 OK なんですよ。だいたいこういうスチーマーって精製水じゃなきゃダメってとこ多くないですか？マジでめんどくさいじゃないですか。わざわざ薬局に買いに行くのもだるいしって感じで、ズボラな私には向いてないので、こういう面でもすごい助かりますね。あと給水タンクが 240ml の大容量タンクなのも助かる。ナノアは前にも動画で紹介したことあるこの美容液も愛用してて、美容液と同様このスチーマーも美容皮膚科医の山下真理子先生が監修されてます。目閉じてると虫アイマスク的感覚で目の疲れも取れていく感じするもんな。せっかくなのでスキンケアも今のうちにしちゃおう。まず化粧水はこちら、ナンバーズインのスーパーグローイングエッセンストーナーを使います。スチーマー当てながらね、スキンケアすることでさらに保湿力が上がるらしいので、そしてこのナノアの SC セラムも塗ります。あー最高。これもね、本当になんか保湿力が抜群すぎて、塗った次の日からマジで肌の調子が良くなるからくっそ愛用してます。このスチーマーはそのクレンジングの時とかもそうだけど、あとはパックしながらとか、美顔器当てながらとか、マッサージしながらとか、本当にいろんな場面で使えるので、夜とかは私大体毎日パックしてるので、パックしながらこのスチーマーを当ててます。美肌のために大事なことっていろいろあると思うけど、私的には保湿が命なので、こういうスチーマーで保湿力を上げていかないとね。20分終わったので、次はレーミストに切り替えてお肌を引き締めます。オン、気持ちいい。ちなみにこのレースチームは連続で60分出てくれます。私は 1,2 分くらい当てればいいかな。オンスチームはお肌柔らかくしてくれるけど、その分毛穴が開いちゃうからさ、そのままメイクするとやっぱメイクがよりやすかったりとかしちゃうと思うので、最後にこうやって冷たいミストで引き締めるのが大事。マジでこれはコスパが良すぎて本当に激推ししてるんですけど、このフェイススチーマーに関しては概要欄に URL も貼っておりますので、ぜひチェックしてください。この美容液よりも安いからね、ずっと使える商品なのに6980円で買えるのは本当にありがたい。はい、そんな感じでお肌整えました。マジでね、お肌がもっちもち。じゃあ今からメイクしていくんですけど、ちょっとねまだ肌に水分が残ってるのでティッシュでオフしておきます。まずカラコンを入れていきます。今日使うカラコンはアミムコのポムカヌレっていうカラーです。これは赤みブラウンですね。実は今ね、髪がちょっと紫っぽい感じなので赤み似合いそうかなと思ったんですよ。じゃあ固めに入れると、はい、こんな感じになりました。めっちゃ自然だけど、ちょっとだけ瞳を大きくしてくれる感じがすごい良き。はい、両目つけるとこんな感じになりました。じゃあ今日はベースメイクにはまず VT のシカサンプライマートーンアップクリームを使います。 UV カットの化粧下地です。こんな感じのベージュカラー。これは結構ね、伸びが悪いので、私はいつも多めに出してつけてます。でもね、ほら塗っただけでトーンアップする感じとか、しっかりとね日焼け止めとして効果があるところがすごい気に入ってるんですよ。はい、全顔塗るとこんな感じです。めっちゃさ、塗るだけでめっちゃ肌が綺麗に見えた。
もうファンデーションいらのちゃうかレベルなんですけど、小鼻の赤みとかちょっとねくすみが気になるところだけ、ダイソーコーのカバークッションのライトベージュを使います。これがねめっちゃカバー力高くて100均のやつなんだけど、最近部分的によく使ってるんだよね。この赤みのとこね気になる。あとはこの口元のくすみとかを綺麗にしておきます。コンシーラーを塗ると夕方に結構よれてきちゃったりとか、もう塗ってすぐでも厚塗り感が出ちゃうことが多いので、クッションをコンシーラー代わりに使うことが多いです。そしたらパウダーには VT のシカノーセバムマイルドパウダーを使います。ベースメイクさ、いつも同じのばっかり使っちゃうのが嫌で、また最近いろんなベースメイクを試しています。このねパフが毛足が短くて、このパウダーも細かくてつけやすいし、肌に馴染みやすいですね。よし、こんな感じになりました。そしたらアイブロウにはこちらラムーン4の四つ股リキッドアイブロウの03番を使います。これは毛先がね四つ股になってるので、一本一本毛を描くようなイメージで描いていきます。どう、こんな感じ。こんな感じで眉毛出来上がりました。まあナチュラルにしっかりと形作る感じで描きました。リングにはセザンヌのナチュラルマットシェーディング02番クルトンを使います。しっかり目に筆にとって、まずは鼻筋ですね。この眉頭からこの鼻先までまずつながるように一本線を引く。そしたらアイホール全体に伸ばす。あとこの目と鼻のこの間のところ濃い目、そして鼻先は U の字を描くように入れます。同じ感じでこっちも、そしたら鼻先をちょんとアップノーズに見せたいので、ここに一本線を引きます。最近はずっとこの鼻の作り方をしてる。そしたらめっちゃ漏れるようになった。あと小鼻のねここにもこう一本線こうつながる感じで入れます。あとは唇の下のくぼみにこんな感じで逆 V 字逆 U の字って感じで入れます。しっかりと指でぼかします。エラの部分にしっかりとシェーディングを入れておきます。今特に私は姫カットをしてるからこそエラが目立つんですよね。なのでしっかり潰しておく、ついでにこの顎下も入れておこう。さらに顎をシャープに見せます。はい、今の時点でシェーディングは結構濃いめだと思うんですけど、今からメイクをして馴染んでいくようにしますので、今日は先にチークを塗っておこう。メイクのグローフルールチークの B02 番のバレリーナなんとかバレリーナロゼみたいなカラーを使います。これはさ名前から可愛いなって思ったの。そしてカラーもねめっちゃ可愛いんですよ。これなんかちょっとくすんだローズっぽい感じのカラーがたまらん。じゃあまんべんなく付属のブラシで取って、今日はねちょっと下目のここら辺に入れよう。はい、ということで入れていきます。ちょっと丸めかな。高めに入れると私的には元気なここに見えるんですけど、下目に入れるとちょっとアンニュイな雰囲気になるんじゃないかなと思ってて、いつもと雰囲気を変えたいときはチークの場所を変えます。あとはこの鼻先にピンクを入れるのと顎先にもピンクを入れます。鼻先は濃すぎるとおかしいのでちょっとぼかしておく。塗った境目はしっかり指でぼかしておきます。そしたらアイシャドウにはジルスチュアートのブルームクチュールアイズの05番を使います。カラーがめっちゃ可愛くて、ピンク系もあればブラウン系もあって、真ん中のハイライトカラーも可愛いしって感じでめっちゃ気に入ってるんですよ。なんか可愛すぎてあまり使えてない現状。じゃあまずはこのピンクを取ってアイホール全体に塗り広げます。じゃあ同じ色を涙袋にも全体的にのせます。私は目の幅をこの実際に開いてるだけで終わらせたくなくて、ここまでが目だと思っていつもメイクしています。じゃあ次このブラウンを取って、まつげの生え際1センチくらいのところに塗り広げます。このブラウンがすごいねピンクと馴染みやすくて、優しい感じのブラウンなのがめっちゃ可愛い。そして次はこの濃いめのブラウンを目尻にのせます。あー、このブラウンもほんとなんかちょっとピンクがかった感じのブラウンなんで全体的に統一感が出るんですよね。細めのブラシにこの濃いブラウン取って、この下まぶたの目尻の部分に三角にのせます。ちょっとこの赤も取って、これを上からこの目尻の部分にのせます。赤を入れることで粘膜っぽく見えるので。そしたらセザンヌの各二重ライナーの影用ピンクを使います。涙袋の影はいつも通りちょっとすぼんで持ってる1ミリ上に描くと、は
い、こんな感じ。うん、涙袋あるのとないのじゃ顔が違う。中顔面の長さが変わる。ティッシュでまつげの油分をオフしてからビューラーでしっかりとまつげを上げさせます。こんな感じで上げました。そしたらこちらはダイソー幸運のリキッドアイライナーのピンクブラウンというカラーを使います。ちょっと100均クオリティで描きづらいんですけど、でも色が可愛いんですよ。目尻に1センチくらい引く。最後跳ね上げる。描きづらいけど色は可愛い。こんな感じです。気づきかもしれませんが、今回は全体的にピンクメイクです。マスカラにはちゃちゃん、こちらのヒロインメイクのロングアップマスカラの02番ブラウンを使います。ヒロインメイクのブラウンは赤みブラウンって感じなので、今日のメイクに絶対に合うんですよね。まず全体的に下からも上からも何度も重ね塗りをします。そしたらこのピンセットを使ってまつげに束感を作っていきます。最近この作業をやるようになってたらまつげが少なくなりました。ツイクも頑張らなきゃな。感じでこんな感じで束感はできたので、またねこのマスカラしっかり取って、このマスカラのブラシの先端に残った繊維でさらに長さを足します。この先端にたっぷりと繊維がついてるので、それで毛先を伸ばす感覚、ついでにねこの束感をまとめ上げる感じで塗ると綺麗に束感作り上げてくれるのでおすすめです。はい、こんな感じに仕上がりました。まつげめっちゃ綺麗。そしたらエチュードのティアアイライナーの BE101 番で涙袋の部分に細かいラメをのせます。これはブラシが細いのと色味的にもマジでガチで涙袋がぷっくり見えてくれるのでおすすめ。安いしね。はい、そしたらアイメイクはこんな感じになったので、同じようにこっち側の面も作っていきます。はい、そしたらこんな感じでアイメイクはできたので、次ハイライトにセザンヌパールグローハイライト01番シャンパンベージュを使います。安定メンバーすぎ。じゃあまず鼻先を指先でくるくる、そしてこの目と鼻の間の三角ゾーンと顎だけここにも乗せとこうか。今日はさチークと場所が違うから、ね、じゃあリップにはこちら Into You のマットリップ&チークの EM08 番を使います。くすみピンク系。じゃあこれを下まぶた全体にまず塗ります。はい、こんな感じ。そしたらなんてして、これはね通称ドロリップと呼ばれる感じで、めっちゃ発色もいいし泥みたいな感じのテクスチャなんですよ。でリップの輪郭ははっきりしすぎるとちょっと私的に老けて見える気がするので、最後はティッシュでこんな感じで輪郭を拭き取ります。逆に真ん中ら辺はちょっと足しとこう。そしたらこんな感じでメイクは終わりましたので、髪の毛をしていきましょうか。やっぱ化粧塗り今日めっちゃいいわ。はい、そしたらヘアセットをしていきます。今前髪の癖を取ってたらこんな感じで爆発しちゃった。まず前髪をカーラーに巻きつけたいんだけど、カーラーが行方不明なんだけど、最近カーラーがよくいなくなるんだよね。よし、必殺技、指で前髪作ります。指に巻きつけて音符を当てる。まあ今日はさ、最近はあのパッツンっていうか切りっぱなしって感じなので、そこまでね張り付いてなくていいんですけど、ちょっとこの状態でしばらく置いときましょう。後ろの髪を今日はどうしようかな。結構メイクさ甘めにしてるから、じゃまずは毛先を内巻きにしましょう。髪を巻くときはまず毛先を内か外にワンカールさせるようにしてます。はい、こんな感じ。そしたらそろそろ前髪も熱が冷めたはずなので、はい、前髪いい感じ。そして私は今このね前髪周りを姫カットにしたので、姫カットの部分にストレートカールを当てます。で、若干だけ毛先を内巻きに。やりすぎるとな、なんかマジでちょっと地雷系っぽい感じになっちゃうので、ちょっとだけでいいです。
っとゆるいウェーブって感じにしていこうかな。毛先を全部内巻きにしたので、次は毛先から順に内外内になるようにかな。ウェーブアイロンもあるので、ウェーブアイロンで作ってもいいんですけど、それだとまあちょっと強くついてくれるんですけど、今日はゆるくウェーブがいい気分なのでコテでやっちゃおう。コテだとこんな感じのウェーブ。ただ一応言っとくと、私コテでのウェーブはあんまりうまくはないんですけど、ないか。よし、こんな感じでゆるいウェーブができました。あ、めっちゃ可愛いこの髪型。同じようにこっちもやっていきます。片側4束ずつくらいのイメージですね。はい、そしたらこんな感じでできました。今日はそこまで髪にボリュームがねめっちゃ欲しいわけじゃないので、上からちょっと細巻きにしたりとかはしません。うん、めっちゃいい感じ。はい、とこんな感じで用意ができたので出かけてきます。今回紹介したナノアのフェイススチーム本当にいいので、コスパもバリバリいいので、ぜひ概要欄の URL からチェックしてみてください。はい、ということで今日の動画もいかがだったでしょうか。メイクいい感じ、スチームは気になるって思ってくださった方、チャンネル登録と高評価お願いします。 YouTube の他にも Twitter、Instagram、TikTok もやっておりますので、ぜひフォローをお願いいたします。ということで今回も最後までご覧いただきまして本当にありがとうございました。